板ずりの効果ご存知ですか？きゅうりを調理する際、下処理として板ずりをすることで味、見た目が一段と良くなります。塩を揉み込むことで水分が抜け、料理の味が引き締まります。またきゅうりの角が取れて口当たりも良くなるので、いろいろな料理で試してみてください。レシピはコメント欄に。では、いただきます。